黒猫アマズライトチョッピーせーの黒猫チャンネル、イエーイ。やばい、カブトムシのサンセットです。ジャパンカブトムシ、うわうわコロコロ、おーすげー、うえー、さすがカブトムシ半端ないですね。はい、どうもこんにちはです。黒猫チャンネルの黒猫です。ありがとうございます。こちらウエストウッディカズミアイのメス、カズミちゃん2頭目のメスですね。うん。1頭目のメスの方はね、ペアリング2回目終わりまして、産卵セットに入っていただきました。うん。まあ、1頭目はちょっとうまくいってんのかどうかちょっと怪しいところなんですけど、この子はね、去年の9月に羽化してます。そして休眠期間を経て、ペアリング終了したところですね。かなり元気ですし、期待できるんじゃないかなと思います。そしてこれが今回、この子のために作った産卵セットです。VN 材2本と、奈良材使ってます。うん。全部ね、バクテリア材にしました。1ヶ月近く埋めてたので、すごく硬さもいい感じです。まあ、これで埋まなきゃもうダメだろっていうね、そんなところなんですけど、さあ、投入していきましょう。このちっちゃい型に、超光学種、ウエストウッディカズミアイの成功がかかっております。頑張って産んでください。かずみちゃん、投入いたしました。早速潜っていきましたね。この辺潜っていった。期待して待ちたいと思います。よっ。お願いします。産んでください。えい。さあ、今回はですね、ある産卵セットを開けていきたいなと思います。実は正直かなりビビってます。数日前に確認したところ、まあ全然なんともなかったんですけど、じゃあ今いざじゃあ確認しようと思ってね、確認したところ大変なことになってました。これはやばいかもしれない。とりあえずこちらです。はい、こちらでございますね。やばい、カブトムシの産卵セットです。ジャパンカブトムシ、大変なことになっている。かなり大きくなって、上に何匹か出てきてるみたいなんですね。これはね、やばい。やっぱカブトムシだけあってね、爆産だと思う。どうしようって感じですね。うん。やった！やばいっすね。昨日確認した時はいなかったんですけど、今日見たらもう上の方になんとか出てきてるんですよ。ということは、中にですね、かなりいまして、ほんで狭くなってきたから出てきたんじゃないかなと。はい。何匹かね、ブリードルームで飼育しようと思ってるんですけど、あとは基本的に、お外で飼育したいなと思ってるんですよ。衣装ケースにね、待っていて。なんでまあ、それを選ぼうっていうところですね。はい。やばい。もう、やばいやろ、これ。ということで、とりあえずね、開けてみましょう。さあ、怖いですけど、開けてみたいと思います。カチャッとな。開けてみましょう。はっ、うおー。待って、うんこだらけですね。はい。すげえ。うんこしかない。一面うんこだ、これ。ごめんね。ちょっと甘く見てたわ。俺、ほんと、うん。甘く見てた君たちのこと。とりあえず回収したいなと思います。やばいなぁ。これを見る限りかなりの数が生まれてるんじゃないかなと思う。ちょっとほんと甘く見てました。うん。まあね、20頭ぐらい飼育したいかなと思ってたんですけどね。さあ、1匹、2匹、3匹、4匹、とりあえず表面にいる子はこれだけですね。うん。あとは潜って、あ、もう一匹いた。うわ、いたいた。5匹。やべえ。6匹。よし。正面に見える限り取った。あとは中だと思う。すげえな。10頭とは言わない。30とか いないだろうな。このケースなんで20ぐらいで収まるかなと思って組んでるんですけどね。どうなんだろう。心の準備はできております。
ね。行きましょう。やばいんじゃないの？うわ。うわ。うわ。うわ、コロコロ。おーおー、すげえ。うわ、すごい。すごい数生まれてる。うえー、さすがカブトムシ、半端ないですね。はい。こんなに。今6匹だったよね。7匹、8匹、9匹、10匹。まだまだいる。やった！やばい。11匹、12匹。このケースにちょっとずつ入れていこう。13、14、15、ほほほほ、10、ごめんごめん。16、17、3つだ。18、19、20。とりあえず20。ここ3つですね。21、22。ここいる。30。30超えてきた。まだいる。さあさあ行こう。31。やばい。もうでもそろそろ少ないだろう。うわあ。そらね、そら餌なくなるわな、こんだけいたら。32。もう終わりか？いた。33。うんこしかねえや、これ。食いもんねえや。そら、上出てくるわな。33。33で終わりかな。もうちょっと探してみましょう。いや、すごい。もういないかな。もういないかな。もうさすがにいないか。カラカラ言って。もういねえな。もうこれで終わりみたいですね。へえ、すごいな。さすがカブトムシ。ちょっと選別したかったんですけど、小さすぎてまだ選別できるような大きさじゃねえな。ギャー、すごい。衝撃だーこれー。ほんとやべえ、衝撃的な映像だな。ああ、多いですね。はい。まだ選別できる段階ではないです。一応、オスのね、ギネスを、まあ、狙うだけ狙ってみようかなと。まあ、無理だと思いますけどね。うん、そういう楽しみもありかなと思いまして、選別しようと思うんですけどね。ちょっとこのままじゃちょっと難しいので、もうワンランク大きくなってもらってから選別しましょう。こちらヘラクレスを飼育していたフードストッカーです。5リットル入ります。はい。とりあえずこれでね、まず少し育ってもらってから、あれしましょう。大きいやつから選別してね、なんかこう室内で温度かけて飼育するやつを選んでいこうかなと。あとの子たちはね、衣装ケースとかで外で飼育したいかなと思ってます。いや、しかしすごいね。ほんと、めちゃくちゃ生まれました。コスパがとてもいい月夜のキノコ園さんのキノコマット、少し加水しました。二度ほど冷凍しています。というか僕はカッターマットは全部冷凍します。うん、例外なく冷凍して使ってます。で、まあ四つ星たちもね、キノコマットで大きくなってもらったんですけど、かなりでかくなったんで、まあ冷凍してもね、問題ないかなと。まあ自己責任でね、冷凍はねしてくださいね。はい。まあ5リットルは楽に入るいいもんなんでね。よし、2袋で、1袋で2つこれができる感じでしょうかね。6個作りました。未だかつてこんなことなったことないんですけど、はい、できるだけ大きさが平等になるようにね、分けていきたいなと思います。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、次。
はい。いや、ここ大きいの多いな。はい。ちっちゃいの、ちっちゃいの。はい。もう数わかんねえ。とりあえず5頭ずつ、6頭ずつ、5頭ずつ入った？あとに、ここと、ここに入れましょう。あ、まだいる。ここに入れましょう。いやー、ここに入れましょう。はい、ということで、振り分け完了。しばらくこれでね、大きくなってもらいましょう。ちょっと蓋の穴の数が少ないんで、後で開けときますね。とりあえず、この後用事があるんで、ちょっと閉めときましょう。これだと酸欠するかもしれない。もうちょっとね、蓋の穴多い方がいいですね。いやー、ヘラクレス幼虫用の入れ物使っちゃったよ。まあ、しょうがないか。ご覧ください。今ちょっとニシビ入ってきてるんですけど、まあ普段はカーテン閉めてるんでね、こんなならないんですけど、まあそうですね、あんな感じで置いてみました。はい。これでまあ1ヶ月は持つかなと思います。で、かなり大きくなると思うんで、それでオスメツ選別しながら、オスはですね、まあ10頭ぐらい選んで、ボトルで、ブリードロームで飼育しようかなと。あとは衣装ケースでね、飼育しようかなと思っております。いやー疲れたねーほんと。さあじゃあ、菌糸の状態をね、話して今日は終わりますか。お疲れ様です。これはですね、2週間ぐらい前に詰めた、菌糸ボトルですね。うん、だいぶ色がね、白くなってきました。いい感じで進んでると思います。いけそうですね。はい。まあ、いうことでね、禁止ボトル量産、とりあえずはいけるんじゃないかなと思います。まあ、カビが生えてくるんじゃないかとかいういろいろ意見はいただいたんですが、うちの環境ではカビ生えずに、バッチリ禁止がね、どんどんこうね、増殖してるみたいな感じです。はい。今日大変でしたね。今日はこれでお別れいたしましょう。黒猫チャンネルの黒猫でした。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。